ラケット選びに迷ったら、はい、自己肯定感上げるデイスコーチ加藤です。今回もよろしくお願いします。まあですね、オープンチャット始めました。はい、ご質問、ね、いろんな言えないようなことですね、テニスの内容であれば何でも OK です。愚痴でもいいです。よろしければ、はい、ぜひですね、投稿欄の方に書いてます、お願いします。まあまあ、そんなこんなで、まあ、僕はリアルの現場 と SNS で、まあ、コーチ仲間とか、あと昔ご一緒してたお客さんとか、まあまあまあ SNS か、それもいろいろこう話聞いて、やっぱ今いいラケット出てきましたよね。ちょっと一個前、本当はラジカル用意したかったんですけど、ちょっと人気で、ちょっと今ね、デモラケが、はい、貸し出しになってます。V コアですね。もうラケットこう迷うじゃないですか。で、やっぱ買うつもりでいた時に、まあ、心と時間とお金と向上心に余裕がある人なんですけど、なってくると何を基準にこう踏ん切りをつければいいのかとか、もちろんその運命のラケットとかね、あると思いますし、ね、まあまあそのビビってくるのもあると思うんですけど、やっぱこうね、ちょっとでも向上したいと思っていくと、やっぱある程度ね、投資に、ね、こうに意欲ある方、やっぱいろんなラケットちょっとなと、まあ2年サイクルで出てますから、まあそういう意味ではやっぱ変えたいなとか、まあ1年ぐらいでも変えたいなって思うこと、非常にあると思います。でも、まあ、どういう基準でっていうので、まあ、僕の中で、コーチ歴20年目になりますけど、僕の中でね、これこうした方がいいんじゃないかな、した方がいいんじゃないかなみたいな感じでお伝えできればと思います。まあ一番初めなんですけども、まあ今回ね、まあ、エクストリームはソロ系はちょっとあったんですけども、いやもう大きく変わったのはこの V コアだったんですね。で V コアの場合ってスイートスポットが、まあ、僕の体感レベルと、あとうちの福地 ディレクターが、はい、使ってたんですけど、全く、まあ、当たる場所がね、やっぱ違ってくると、こういった場合、要はコスメチェンジで、メーカーさんがねコスメチェンジって言って、まあそのまあと言いながらね、ちょっと違ったりすることもあるんですけども、まあある程度、まあ、デザインを変えましたよ、で元の、なんだろうな、内容は変わってませんよって言った時は、まあ、併用してもいいと思うんですが、今回みたいに、機能が全く違うみたいになってきた時ですね、もう本当遠く昔だとアエロって一番初めめっちゃ薄かったじゃないですか、もうせんべいみたいな感じ でそれがこう太くなって人気が出たんですけども、まあまあそういうぐらい、なんかその仕様が大きく変わっていく時って、やっぱりラケットって、まあ、ある程度ちゃんとね、やってられてる方って2本持ちだったりするんですけど、まあ、その時に、まあ、気になるのは、まあ、並行して使っていかない方がいいかな。エクストリームとかでも言うと、MP に限っては真ん中がね、ちょっとキュッてなってるんですよ。よりこうパワーが出る、いいボールが出るような仕様になってると。で、なってますので、やっぱりこう前のエクストリームと比べるとちょっとね、いまいちだなってわけじゃないですけども、ただまあ真ん中がほとんど変わらなくて、ここがよりクリティカルヒットして前のエクストリームってなった場合は、まあ、バランスポンドも前のは325だったかな、でこれ320でしたかね、まあ、違うんですけど、まあそういう細かいところも前のラケット使って変わったか、ね、仕様が変わったと言われて、どっち使っても変わらないって方はまだそのレベルではないかもしれないし、ちょっとでも仕様が変わったって言われて、感覚がこんな感じ違うかなってなった場合は、まあ、新しいラケットにもしてもいいと思うんですね。で、まあ、その際には併用していかないっていうのがやっぱり、重要になってくると思います。まあ、まあ確かにそうですね、これだとのバランスポイントが変わったのだ、まあ、5mm って言いますけど結構変わりますからねっていうのがありますから、まあそのラケット変えようかなと思った基準の時に、まあ、今のラケットを捨ててこう映らないダメなのか、並行して使えるものなのかで、まあボックスをラウンドするとかね、まあ黄金スペックでも違うメーカーさんと使うってなってくると、まあ僕はあんまりですね、首を縦に振ることはできないんですけども、まあ大体バランスも一緒で、まあこのラケットではこのメリット、このラケットはこのメリットっていうので、まあ、あとは最終的には新しいラケットに移行していくといった前提で使っていくのであれば OK だと思います。まあだからそこら辺が結構難しくてね、うん、まあ例えばですけれども、
そうだな、ラジカルだったらラジカルの MP、なんだ MPL ってあったかな、まあまあこっちでいきましょうか。はい、これだとエクストリームの MP、MPL、ライトかな、でこう分かれるじゃないですか。まあちょっとこの実際自分の使っているラケットのちょっとスペックダウンしたやつをこう持ってあの調子を上げていくっていうのも一つの、まあ、手だと思いますし、ただラケットが大きく変わってしまうのは良くないかなっていう、たまに持ってるラケットがバラバラで、もちろんねあのそんなのどうこうね別に本人がいいと思ってればいいと思いますから言わないですけど、やっぱり他のねあの、まあ、昔とかスクールとか行った時にこのお客さんこうなんですけどね、なんかどうなんすか、いやあれ全然なんかラケットバラバラの使ってんじゃんっつって、でなんかテニスって言われてもねみたいなね、まあそういうこう別に揶揄してるわけではないんですけども、やっぱり物が全然変わってきますから、あの特に自分で打っていくわけなのでね、まあ大事な選択になってくるんで、まあそこら辺は履き違えないようにとか間違えないようにしていただいた方が、まあ、技術が上がってくるんじゃないかなと思います。まああとはその同じラケットの場合はあの何仕様が変わったのかコスメチェンジなのかにもよりますし、あとはここを持った時にバランスポイントが例えばこれとこれ比べた時に一緒かな、くっついちゃってるかな、まあ、これとこれをこう比べた時にですね、まあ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 同じぐらいのバランスポイントかなっていう、まあ、打った時の打感とかは全然変わりますよ。だこのバランスポイントが大きく、例えばね新しいラケット買おうと思って、もう一個のラケット今のラケットと考えた時にバランスポイントが一個のラケットはこうなのにもう一個のラケットはこうなってるとかこうなってるとかってなった場合は、やっぱりここからのストロークの振りとか、ストロークとサーブって ラケット振って大きく振って落とせば落とすほど、振れば振るほどボールが落ちるっていった、意識付けになりますから、そうするとバランスポイントが違ったらもうそれだけでアウトになってしまうんですね。っていう意味では、まあ、やはり何ですかね、まあ、そこら辺も見極めながら使ってあげるっていうのは、まあ、あとはここはボックスなのかラウンドなのか、まあこれはボックスっぽいけどボックスだったっけ、ボックスラウンドとかまあいろいろのあのあったりしますね、うん、また C って言うんだったらさらに言うと今スロートの部分がね、例えば V コアと E ゾーンだったら E ゾーンの方がちょっと流線形になってますよね。流線形になってるだけでどういう役割があるかというと、当たってからこうやってシュッてこうねヘッドが回りやすくなっていくと、まあ、そういった意味では、まあ、しっかりボールを潰していくんだったらこれで、まあ、ちょっとこうイーゾン使ってこうヘッドを上げていくと、でもメインをどっちかにするかっていうのはしっかり決めた方がいいし、例えば、イーゾンも V コンもバランスポイントはほとんど変わらない。であとはやっぱりそのラケットってプラスマイナス9ミリぐらいはあるんですかね、このバランスの違いだから、あるラケットだとちょっとこっち寄りのあればこっち寄りもありますから、その買う時にある程度そうですね、バランスの近いものにしていった方が、まあ、厳密に言うとね、いいと思いますし、2本持ちとか3本持ち、あの選手とかやってたりとか、まあ、結構テニスちゃんとやられてる方はそれをこうしようかなと思ったら同じタイミングで、似たようなバランスのものを買った方がいいと思いますし、あとは例えばその製造ラインがね、その時期同じ時期でや全く同じような仕様でやったとしても、やっぱり例えばじゃあ今2月だとして2月に、作ってますっていうのと4月に作ってますっていうのとだと同じような作り方でも若干変わると感じる方も、いるみたいなので、まあ、そういった場合は早めにこう2本ねこうくっつけるとか、うん、いいと思います。そういう意味ではやっぱ専門店さんとか、まあ、あとはそのいろいろとヒアリングができるところの方がいいと思いますし、まあ、有料なあのインターネットショップのところだったら似たのを2本お願いしたいんですけど、新作であれば結構近づけてくれる良心的なお店も結構ありますので、ね、はい、なんかよくわからないところで買うのはやめといた方がいいと思いますし、はい、まあ、大体レビュー見たりとかね、そんなんでわかると思うんで、まあ、できればね、まあ、あと仕出したんだったら仕出したお店で買っていただいた方がいいのかなと思いますんで、まあ、そういった意味ではそうですね、ラケットどうしようかな、どっちにしようかなって悩んでた場合は、まあ、こういった基準でちょっとね、決めていただければと思います。まあ、だから本人が一番よく感じるのはいいんです、それが一番だし、だって自分のものだから。ただ、まあ、今回言ったように、ね、バランスが変わってたりとか、もう仕様が変わってた場合はやっぱり並行して使わない方が技術の上達点目で見た時は、良いと思いますので、よろしければご参考ください。今日はこれで終わりたいと思います。どうもありがとうございました。